はい、ここ、はいはいはい。よいしょ。はい。すいません、車が通ります。仕上げてください。
お
すいません、階段の下3段ぐらいまで、すいません、階段の下3段ぐらいまで下がってもらっていいでしょうか。お願いが来ます。前が危ないので3段ぐらい下がってください。お願いします。気をつけてくださいね。3段目まで下がってください。すいません、3段目まで下がってくださいね。もうちょい下がってくださいね。俺じゃない。下がろうな。いいよいいよ。後ろ気をつけて。そこ危ないよ。下がってね。